だけでも十分。すごいね。特等席だよねこれ。そしてエアコン効いてるし涼しい。最高だよねこれ。ママ取ってきたよ。最高のところの立地条件。まだ終わりじゃないよねこれ。もっとすごいのあるよねきっと。まだダダダっていうのあるよねいつも。怒涛の乱れ打ちあるよね。怖いな。手が手が邪魔。今撮ってるからねこれ。逆になってな。今撮ってるよこれ動画。始まったら。